ハートメンタルケアの田中です。今日は抗うつ剤を5年前に処方されて、5年前にうつ病になって、心療内科に行ったら抗うつ剤を処方されました。その処方された抗うつ剤を、1年ほど飲んでいたら、うつ病の症状そのものはなくなって、1年ほどしたら元気にはなりましたと。でその後病院の先生ともね、こうお話をしながら、しばらくは飲んでいた方がいいですよということで、お薬をずっと続けて、らっしゃると。でもう5年経ちますと。で5年経つんだけれども、病院の先生はそのお薬をね、そのまま飲み続けててもいいよというお話をされると。でも今はもう元気になって、4年ぐらい経つのに、この薬をずっと飲んでてもいいものかどうかというのを、私のところにね、相談でいらっしゃったんですけれども、確かにその難しい面はありますよね。何が難しいかというと、やはり病院の先生というのは、結構ね、やはりお薬だけでこの根本的に病気が治りにくい、治らないっていうのは分かってますので、症状がなくなったからといって、そのお薬を減薬して断薬してしまうと、そのお薬の成分が体の方から全部抜けてしまうと、また再発してしまう可能性があるというのを知ってるわけですよね。だいたい統計でいうと7割ぐらいの患者さんは再発してしまうというふうなことが分かっています。なので病院の先生からすると、やはりね、再発してもらいたくはないので、お薬は飲んでた方がいいですよというアドバイスになってしまうのだと思います。薬物療法だけでの治療ということだと、やめるとね、また再発のリスクが高くなってしまうというのは、これはもう致し方ないことなので、病院の先生からすればやっぱり飲んでた方がいいというアドバイスになっちゃうんでしょうけれども、そこはちょっと難しいですよね。で、うちのような心理療法をですね、メンタルそのものを変えるための療法も合わせてやっている場合は、物事の捉え方や感じ方、考え方の部分が根本的に変わってくるので、ストレスを受けにくいメンタルそのものを作ることができるのでね、お薬を仮に減薬して断薬しても再発するリスクをかなり抑えることはできるんですね。ゼロとはなかなか言えないですけれども、かなりの確率で再発を抑えることはできるようになるんですが、前提がお薬だけの治療の場合ということに限って言うと、お薬だけの治療ではやめてしまうとね、お薬を断薬してしまうと、また再発のリスクは高いと言わざるを得ないということになると思います。なので、その方にもね、その再発のリスクを抑えるためには、お薬をやめる前に、減薬断薬する前にメンタルそのものを変えるためのこういう心理療法をね、やって、その後でやめた方が再発するリスクはだいぶ抑えることができますよという説明はさせていただいたんですけれども、お薬をねずっと飲み続けるというのもね、そのうつ病の症状がもうないのにお薬をずっと飲み続けるっていうのも、やはり抵抗があるという方は多いんじゃないでしょうかね。ただ現実問題、お薬だけの治療だと、治療してる場合だと、お薬、調子が良くなったからといってお薬を断薬してしまう方向でいくと、そうですね、やはり難しい、また再発する可能性は結構な割合でありますよということになるんじゃないかなと思いますよね。ですから、できればね、そのこういう心理療法を、お薬を飲んでるうちに、飲んでる方はね、飲んでるうちに、メンタルそのものを変えるための心理療法も合わせてやっとけば、再発のリスクはだいぶ抑えることができるというふうになってくると思います。
まあ、皆さん、これを動画を見ている方の中でもね、お薬だけの治療をされている方は結構いらっしゃると思うんですが、いずれ症状がなくなって原薬、弾薬していく時にですね、また再発のリスクというのをかなりこう低く抑えるためには、心理療法を合わせて今のうちに行って、メンタルそのもの、物事の捉え方や感じ方の部分をね、いい方向に変えておくと。いうことをしておくと、かなりの確率で再発を抑えることはできるようになると思います。当施設では無料相談を行っておりますので、心理療法、催眠療法についての詳しい説明と、今現在ね、どのような状態なのかというのをお伺いした上でね、この心理療法をやった方がいいのかどうなのかというのを判断させていただいております。1時間無料相談を行っておりますので、まずはお気軽に受けてみてはいかがでしょうか。ということです。はい、それでは失礼します。